4月25日、県は原子力災害時の住民避難や物資輸送の協力要請に関する覚書をトラック、バス、旅客船の各協会と結びました。中村知事は最悪の事態に備えてこのような覚書が締結できたのは心強い、今後も県と各協会との連携を深めていきたいと述べました。